こんにちは、ブルーホースです。今日もバイオハザードブレッジをやりながら質問に回答する回やってまいりたいと思います。はい。でですね、今回はですね、ちょっとね、最後のフラスコを取るところまでやっていこうと思います。ということでね、早速質問に、質問を読み上げていきたいと思います。はい。ブルーホースさん、こんにちは。ブルーホースさんはかつていじめに遭っていたということを聞いたことがあるんですけれども、その時はどのようにしていじめを脱出することができたんでしょうか。今私自身もいじめに遭っていて毎日が辛いんですが、そこから抜け出すためにアドバイスいただけたら嬉しいですということですね。なるほど。小学生か中学生か、まあ、高校生くらいなんですかね。どうなんでしょうね。で、僕自身の話でいいっていうことなんで、まぁ、ちょっとね、僕自身の話だったらいくらでも語れるっていうところがあるんですけど、まあ、僕はね、あんまりね、よろしくないいじめのからの脱出の仕方をしたんですよ。それはなんでかっていうのをちょっとね、後半の方で話をしているんですが、まず、いじめられてた経緯から話をすると、僕が初めていじめを受けたのは5歳の時に幼稚園に入った時なんですね。で、どういう、まあ、いじめにあったかっていうお話なんですが、どういう経緯だったかっていうのをお話しすると、何かというとですね、まあ、当時その5歳で幼稚園に初めて入ったんですよ。で、幼稚園に入った時に、ですね、当時年中、まあ、年長、年少、年中、まあ、3つの学年があるわけなんですよね、幼稚園っていうのは。で、その3つの幼稚園、3つの学年がある幼稚園の中で、年中組から入ったんですけど、当然ながら年少組から入っている園児たちっていうのが、まあ当時もいるわけなんですよ。で、その中でもグループが出来上がってしまってたので、年中組から入ると、どうしてもやっぱ年少組から一緒につるんでいる連中と比べると、まあ異端児になっちゃうわけなんですよね。うん。なので、なんか途中から入ってきたやつみたいな感じで、まあ、仲間外れにしたりとか、まあ、ちょっと殴る蹴るみたいなね、ちょっとしたその暴力の一面があったりとかもしましたし、当時ね、戦隊もので、あれなんですよ、メガレンジャーって皆さんご存知ですか？なんとかレンジャーとかなんとかマンってあったと思うんです。今もあると思うんですけど、そういうね、戦隊ものの中で、メガレンジャーっていうのがまあものすごく好きでですね、で、メガレンジャーを当時、まあ、ハマって、まあ、兄弟と一緒に見たりしてたんですけど、ガチャガチャ、100円ガチャとかで、なんかキーホルダーとかが手に入るんですよ。で、メガブルーとかメガレッドとかっていう、そのキーホルダーが手に入って、それをまあ幼稚園に持っていく水筒につけて登園してたんですよね。そしたら、なんかね、気づいたら、ある日なくなってたんですよ。だからメガブラックかメガブルーをつけてたと思うんですよね。で、あれなくなってると。で、1回目なんで、あ、しまったと。どっかでなくしてきたんだなって思って、まあ、母親に謝ってですね、新しいのをちょっとガチャで手に入れて、また幼稚園のその水筒につけて持ってってもいいって言って、で、まあ、つけたわけなんですよ。そしたら次の日また新しく、その時は確かメガレッドだったと思うんですよ。つけていったら、なくなってたんですよね、また。あれって思って。これ完全にもう、窃盗ですよ。話なんですよ。ペテテテテテテテ。そう。で、まあ物を取られたりとかっていうのもあったりとか、で、当時がその2階建ての幼稚園にいたんですけど、その2階から帰る子たちっていうのは、その滑り台を降りて幼稚園から帰るっていう、ね、まあ、幼稚園から園庭に出て帰るっていう、そういう、ね、流れだったんですけど、まあ後ろからね、うわっってされたり、うわ思えばね、それって殺人未遂なんじゃないかって思ったりするんですよね、っていうようなことがあったりとかして、だからまあ物取られる、暴力と言われる、それから仲間外れにされているというね、もう本当に典型的なね、いじめにあったりました。で、今度父親の仕事の都合で、まあ、転勤で大阪に行くことになったんで
ですね。大阪に行った時にまた今度、そこの幼稚園はその僕が通ってた幼稚園に比べてさらにちょっと広い幼稚園だったんですけど、広いというか大きい幼稚園かだったんですけど、まあ、人数も多いしクラスもその何倍、5倍くらいの、規模だったのかなっていうところに引っ越したんですが、だから年少組からの年中組の教室と年中組からの年中組の教室っていうのがあったんですよ。で、まあ、年少が6、年少からの年中が6、7組くらいあって、で、2クラスだけが年中からのクラスっていうのがあったんですよね。だからまあ年少の割合が比較的多いっていうのはまあまあ、あったんですけど、それでも年中組からのクラスとか、転園で入ったんですよね。ところが、10月くらいに引っ越してきたもんですから、もうそこはそこでまたグループが出来上がっちゃってたわけなんですよ。だから、そこでもまた仲間外れ食らって、トイレとかしてたら足元に水流されたりとか、まあ、幼稚園にすることやるとなかなか高度な一斉で使ったりしますよね。っていうことがあったりとか、そういうようなことがあったりとかですね。まあ、それから、帰るその地域によってこの一緒に住んでいる人たちとなんか仲良く帰りましょうみたいな、そういう、まあ、集団で帰るっていうのがあったんですね。で、その時もですね、なんかもうあいつらどのくらいのあれで住んでたのかな、半径50メートルくらい内で住んでいる連中がいてですね、そいつらが4人グループでいたんですけど、まあ、その4人グループが、まあ、つるんでね、僕と同じ階の方向で、僕だけちょっとね、離れたところに住んでたんで、まさに住んでる仲間ですね。だからそいつらは大阪のその地域の中で、小さい頃から、それこそバブーの時期からね、仲が良かったわけですよ。っていう、まあ、そういう状況だったんで、まあ、当然仲間外れにされて、だから、一緒に帰るときになんか旗じゃなくてなんか棒みたいなものを持っていくんですけど、なんか僕が初めてその一番最初に来たみたいな時になった時に後ろからね4人が突っ込んできてね、邪魔だとか言ってね、ドゥーンってね蹴られたりして殴られたりして、で、その棒をね4人でかっさられたりとかっていう経験とかもあったりしましたけどね、うん。まあ、そういう、まあ、途中から入った名残もあって、まあ、仲間外れ食らうとかね、まあ、暴力を受けるとかっていうのが、まあ、日常を過ごしたりしてました。で、そっから、まあ、その名残があって幼稚園から小学校に上がっていくんで、やっぱりどうしてもブルーホースっていじめやすいやつみたいなね、印象があるわけなんですよ。そしたらブルーホースを、まあ、標的にしようぜって言って、なんか着ていった服を、毛虫とかなんか言われて、なんかね、ハゲた男の子のイラストが描かれた写真、T シャツを着たら、なんかハゲみたいなね、なんかわけのわからないけど、毛虫って、ね、毛虫が入るどころか、ハゲてんじゃんっていうふうに思ったりしたんですけど、まあ、そんなことがあったりとか、それから、なんだったっけな、そう。なかなかすげえなって思ったのは、朝来たらね、チョークの粉でね、机が真っ白になったりとかもあったりしたんですよね。っていうようなこともあったりしたんで、そういうね、まあ仲間外れ暴力を受ける、それからまあチョークの粉で真っ白とかね、あとはまあ典型的なもので言ったら、画像が、筒の中に入れられているとかね、それから、筆箱の中身を全部捨てられるとか、筆箱ごと捨てられるんだったら、あれってね、全然問題ないんですよ。拾えばいいだけの話なんで、ところが、筆箱の中身だけを捨てられると、収集つかなくなるんですよね。自分の鉛筆が何本入ってたかとか、消しゴムが、どこに落ちてたかとかっていうのが分からなくなっちゃうんで、すげえ拾い直すの大変だったと思うんですよね。うん。大変だった記憶があるんですよ。うん。っていうのは、まあ、そういったいじめをね、小学校3年生くらいまで受けてきてました。まあ、これだけでちょっとね、10分ってちょっと話が長くなっちゃったんですけど、うん。まあ、っていうようなね、経験があったりしました。で、そっから僕はですね、まあ、言葉を覚えるのも遅かったりとかして、まあ、ちょっとね、おバカさんだったんですよ。平均に比べたらいろいろと習得したりするのが遅かった関係もあって、まあ、ちょっとおバカになったっていうのもあって、
でね、勉強もそのまあ平均的にまあできなかったっていうのもあったんで、どうしてもやっぱり運動もできないし、運動もできなかったですから、全速持ちで、ね、マラソン大会なんか学年で下から2番目とかね、っていうのを経験したりとか、ね、っていうのを経験したりとかね、もしたりしたんで、まあ、運動できない、勉強できないで、しかも仲間外れになったら、もういじめる要素しかないですよ、ね。っていう経験をしてきてですね、小学校4年生になった時にバスケットボールを始めたんですよ。で、その頃にありがたいことに3年間身長が25センチ伸びたんですね。一気に165センチくらいまで、165センチくらいまで伸びて、バスケットボールを始めた影響で運動ができるようになっていきました。だから小学校2年生の時とかは、マラソン大会ビリだったので、小学校6年生の時なんかは、マラソン大会走ったらもう2番とかだったんですよ、学年で。っていうくらい運動神経が上がって、で運動ができるようになるとやっぱ脳も活性化するんで、それに伴って勉強もできるようになっていったっていう関係があるんですよ。だから学年でももうトップクラス、先生がなんか勝手に優等生っていう風に決めつけるくらいの、まあ、勉強ができるというような感じで成長していったわけなんですよね。でやっぱり大きなきっかけとしてはバスケットボールがあって、バスケットボールで体を動かすきっかけを作って運動ができるようになっていって、でいうのがあるんで、まあ、だから何かね、その自分を変えるきっかけっていうのがあったっていうのが、まあ、今回非常に大きなポイントだったのかなっていうふうに思ってます。うん、それがなかなかどのタイミングでどう変わったらいいのかっていうのがきっかけがつかめない人がね、多分いじめとかにあってると、ずっとちょっと苦しい状況が、まあ、長く続くんじゃないかなって思ったりはするんですよね。でだから何でもいいから自分が変わるきっかけっていうのを作る、何かポイントっていうのを見つけてみるっていうのが非常に大事になってくるんじゃないかなっていうふうに思います。でだからまあ一つ、例えばそうですね、勉強をめちゃくちゃ頑張って学年で一番になるとかですね、まあ、それから思い切ってイメチェンをしてみるとか、まあ、今までメガネかけてた人なんかね、思い切ってコンタクトをつけてみるとか、それから今まで自分が黒とか青とかみたいなちょっと地味めな色を好んで着てたとかだったら、まあ、オレンジとか白とかっていう明るい服を着てみるっていう風に、まあ、自分をちょっと何か、まあ、モデルチェンジするっていうのが一つポイントになってくるんじゃないかなと思うんですよ。だから僕って自分が全く運動できない人間だと思ってたんですよ。全速持ってたし、バスケット始めた当初も全速持ってましたし、中学生くらいまではもうなんか季節の変わり目に喘息で必ず悩まされたんですよ。だからバスケットボールの大会なんかでも肝心な時に喘息が出てて、スタメンをずっと張ってたのに全然活躍できないみたいなことで苦しんだ経験とかもあったりしました。なんですけど、まあね、運動することによって、まあ、勉強もできるようになったし、それから、ね、学年で2番目で速くなるくらいの、マラソン大会も走れるようになったりとか、まあ、それからね、あと体力測定テストっていうのを皆さん受けたことあると思うんですけど、なんか10種目、なんかハンドボール投げとか50メーター走とか、20メートル、なんだっけ、シャトルランとかっていうのを走ることで、その総合点で、なんか A ランクとか B ランクとかっていうのがつくっていうのは多分やったことあると思うんですけど、僕ね、それ中学校の中で3年間 A だったのって僕だけだったんですよ。うん。っていうことで、まあ自信がついたっていうのもあるんで、だから、結局は何かきっかけをつかんでですね、自分がこういうことができる、ああいうことができるようになったっていう風な、自信を持つ何かきっかけっていうのを作っていくっていうのが非常に大事だと思うんですね。僕の場合はバスケットボールを始めたことっていうのが一つ大きなきっかけになったわけなんですよ。うん。だから、このご質問者さんにとっての何かターニングポイントになるもの、まあ、それが別に何かを始めるっていうことでもいいですし、何かを変えるっていうことでもいいと思うんですよ。それは何かというと、服装を変えるとか、勉強で一番になるとか、何か思い切って始めてみるとかね、うん、っていうようなことをやってみたらいいんじゃないかなっていうふうに思いますね。あとはまあこれまでそのいじめられていることによって抑えつけられてたことを思い切ってやってみるとか、だからメンタリストの大吾さんなんかも8年間いじめに遭ってきたっていうね、小学校1年生から中学校2年生までずっといじめに遭ってきたっていうようなお話をされてましたけど、まあ、そういう経験をねされている方もいらっしゃいますから、でそれがなんで脱出できたかっていうと、なんか
技術課程の時だったんですかね、にその毎回毎回いじめてくるやつがいたから、そいつに腹が立って、まあ、いじめてくるやつがその母親をバカにされたかなんかだったんですよね。で、自分のことならまだしも、あの大好きな大好きな母親をバカにされたことによって、ものすごくブチッときて、で、あの足元にあったナタですよね、あの刃物のナタをぶん投げたら、それが思いっきり吹っ飛んでって、あの大悟切れさせるとやばいからやめとこうって言って、いじめが終わったっていうようなことがあるんで、何かきっかけとかね、を作ってもらうのが非常に大事だと思います。あの結局、いじめって、そのいじめてる連中、もうちょっと話そうか、ちょっと宝物探しに行きますね。うん、結局、いじめってあのなくならないんですよ。なんでかっていうと、いじめられてる人にしか不都合なことって起こらないからなんですよね。いじめてるやつにとってはストレス発散で気持ちいいし、それを黙認している先生方っていうのも、それが発覚してしまうと自分の査定に響いたりとか、教育委員会からとか、校長とか親からごちゃごちゃ言われて鬱陶しいからっていうのがあったりするんで、隠蔽しようとするんですよ。だから絶対にあの答えなんか出てくるわけのない、なんかアンケートとか取って、あのいじめはありましたか、いいえっていうのを書かせて、生徒たちに書かせて、いやうちのクラスでいじめはあの確認できませんでしたみたいな、それは確認できないだろうと、だってそんなことをなんか書くやつなんかいないんだからさっていうね、そういうところにもあのそういうね、あの裏側があったりするんで、だからいじめに遭ってる人っていうのは、あのどうやったらいじめが解決できるかって自分でどうにかしなくちゃいけないんですよ。しんどいんですけど、僕自身も誰かに助けてもらったんじゃなくて、そのさっきも言ったようにバスケットボールを始めたことをきっかけに運動ができるようになって、勉強もできるようになって、で今まで自分をバカにしてきてた連中っていうのを、まあ、僕はもうストレートに力でねじ伏せました。体格が大きくなってきたっていうのもあるんですけどね、僕をいじめてきた連中を、まあ、運動神経が上がって、まあ、実力、運動とか勉強とかの実力を上げていったことによって、あ、もうブルーホースをバカにすることはできないなっていう状況を自ら作ったんですよ。だから運動でその単純にマラソン大会で2位を取ったとか、3年間その A ランクをスポーツ体力測定テストで取り続けたっていう、そういった結果だけじゃなくてですね、あの何かっていうと、あの自分がその得た自信を持ったことによって、お前ら俺のことバカにすんじゃねえよっていう強気の態度を取るようにしたんですよね。うん、それを取ったことによって、あ、もうこれ以上こいつを、まあ、いじめても何のメリットもないし、なんなら自分たちがやり返されるかもしれないから、これ以上関わるのはやめようと、まずいなっていうのが一つ大きなポイントですね。だから事実、あのね、いじめてきてた連中をね、あのちょっとね、まあ、これはよろしくない解決方法なんですけど、物理的にボコボコにしたこともあります。はい。うん。でね、結局人間関係っていうのも大事なんですけど、自分がどこまで力を持つかっていうことも大事なんですよね。で、結局、その集団でなんか自分が力を持った気になった連中っていうのがいたんですけど、それこそまさに、僕が、幼稚園の時に一緒に帰ってた連中っていうのは、どうなったんだったっけな、あの4人いるんですけど、1人は、まあ、あんまりプライベートなことなので、あの言っちゃうとかわいそうなんですけど、1人はまあ中学校くらいに入ってから仲間外れになるようになりましたね。うん、それから1人はなんかホストになったんだったかな、まあ、別に水商売が悪いとは言いませんけどね。でもなんかそういう世界でしか、いや、そういう世界で生きていかざるを得ないような状況になったっていうのは聞いてますね。それから、もう一人は、転校して、親が離婚して、消息不明。で、まあ一人は、まあなんか気楽に過ごしてるっぽいんですけどね。だからそいつらも結局、その4人っていう集団で行動してたから、なんか僕に偉そうにできてたんですよね。うん。ところが、一人一人になった途端、そいつらね、大したことなかったんですわ。どう大したことなかったかっていうと、まあ、僕にね、なんか、偉そうにできるほどの力も、なんか、なかったんで、なんかね、僕がね、ガーって言ったりとかね、
まあ、力でなんとかするぞみたいな態度を見せつけたらね、あのビビって何もしてこなくなったっていうものなんで、4人いたから、あ、俺になんかああやってやってたんだなっていうふうに思うと、まあ、1人になったら大したことない連中なんだなって思ったら、何もビビることないなって思って、そこから何も怖くなくなったっていう話ですね。もう一つね、小学校に入ってからね、仲良くなった集団が あったんですけど、その子たちはね、まあ、仲良くなれたというか、なんだ、バスケットボールをね、僕にね、始めるきっかけをくれたね、恩人もいたりするんで、そういう人たちはね、非常に貴重な存在だったと思うんですけどね。うん、まあ、そんなところですかね。だから人間、群れたら、なんか自分が力持った気になってるんで、あなたが今一人でいじめに立ち向かっているっていうことは、あなたが強いから、なんですよ。ところが、集団でいじめてきてる連中っていうのは、一人一人の力が弱いっていうことを自覚しながら、でも集団の力を頼らないと生きていくことができないから、そうやっていじめっていう行動をとって、なんか自分が強くなった気になってる。勘違い野郎なので、もう全然、自分さえ変わることができればね、いじめられてるあなた自身が変わることさえできれば、いつだってその瞬間から、そのしんどい状況から抜け出すことはできるというふうに思いますので、ぜひね、立ち向かっていただけたらというふうに思います。ということで、本日の動画は以上でございます。また次回お会いしましょう。さよなら。バイバイ。